はい、横田慎三です。慎三チャンネル、今日のテーマですが、膵炎に行ってみたいと思います。膵炎は膵臓の炎症です。膵臓に何らかの要因で起こる炎症の総称ということですね。そして、膵臓に起こるこの膵炎の原因として言われているものですが、ウイルス、感染症ですね、これが一つ。それから胆石によるもの、それからアルコールによるもの、それから薬物ですね、薬ですね、医薬品ですね、そして、消化液と、こういうものがあると。そして急に起こるものですね、これを急性の膵炎、それから慢性的に徐々に徐々に起こってくるものを慢性膵炎と言います。はい、では今日のテーマですが、そうですね、基本の1を言っておかなければいけませんが、膵臓ですね。膵臓ってどこにあるのかっていうことですが、まあこれ言っとかなきゃいけないと思いますが、胃の裏側ぐらいのところにある臓器です。消化液、主に消化液を出してます。食べたものを消化する消化液とホルモンですね。インシュリンとかグルカゴンとかのホルモンですね。血糖値を下げたりするホルモンを出してます。主にこの2つの、まあ仕事をしているということですね。それが膵臓です。そこに起こる炎症ということです。では行ってみましょう。膵炎です。どういう病気が関連しているかということですが、要因としてどういうものがあるかということですが、さっきも言いましたが、急性の膵炎ですね、それから慢性の膵炎、他に原因不明のものとして特発性の膵炎というのがありますが、ここからでですね、要因のはっきりしているものとしてアルコール性の膵炎、もろにアルコールが原因というやつですね。それから自己免疫性膵炎ですね、IgG4 関連疾患によるものと、それから遺伝性のものですね、遺伝性の膵炎ですね、それから膵胆管合流異常症と、まあこういうものが要因としてあるということですね。はい、次行きましょう。膵炎からいきましょうね。はい、急性膵炎は急に膵臓に炎症が起こる状態を言います。それを急性膵炎と言いますが、それの要因ですね、原因、ここにまあずらずらっと並んでますが、まあどんなのがあるかざっといきますが、まあさっきも言いましたが、アルコールによるもの、代表的なものですね。それから胆石によるものということですね、それから膵胆管合流異常症とか、こういうものということですね、それから薬剤系のものもこうずらずらっとありますね。抗ウイルス薬の類ですね、それから抗がん剤ですね、抗がん剤の類、それから抗てんかん薬ですね、バルプロ酸ナトリウム、こういうものもあるということですね。それからそうですね、手術、難しくありますが、手術の後の後遺症みたいなもの、それから事故ですね、それから外傷、怪我、こういうものでもなるということですね。それから全身疾患、膠原病などの全身疾患でもなるということですね。それから小児の場合、子供の場合、おたふく風邪とか、ウイルスですね、それからマイコプラズマとか、こういうものでもなるということですね。それから遺伝性のもの、特発性のもので原因不明のもの、それから、まあそういうものもありますが、まあこんなものですね、まあずらずらっと並んでますが、あと腫瘍ですね、膵臓とか胆囊の腫瘍と、こういうのも原因で、急性膵炎起こるということですね。はい、次行きましょう。膵炎の症状ですね。症状どんなものがあるかということですが、まあ、ここにざっと載ってますが、まあ、どういうのがあるかというと、上腹部ですね、の痛み、それから背中の痛みですね、それから麻痺性イレウスとか、それから悪心嘔吐、それから発熱ですね、それから膵液ですから、自分で自分を溶かす自己誘拐が起こるということですね。こういうのが起こるということです。それから、重症急性膵炎になった場合は、ショックとかですね、多臓急前ですね、これを起こして死ぬこともありますよということですね。大変ですね。はい、次行きましょう。膵炎というのはどういうふうに、動物疾患モデル、マウスで起こしていくか、急性膵炎というのはどうやれば起こるのかということですが、ここにパッと書いてますが、どういうことをするかというと、セルレインっていう物質を反復投与すると、マウスは簡単に急性膵炎になります。
はい、セルレインって何なのかということですが、これ、アミノ酸オリゴペプチドです。これでも何なのか分かりませんよね。何に使われているかというと、はい、マシセイレウスとか、膵臓の機能不全とかの診断補助に使われています。薬ですね。はい、そしてこれ、今も言ってますが、膵炎ですね、膵炎のモデルマウスの誘導ですね、これを使うと、膵臓に炎症が起こせるということですね、こういうものを使う。はい、だこれ、端的に言うと何かというと、アマガエル、急にアマガエルが出てきますから、何なのかわからないと思いますが、アマガエルの皮膚から取った毒です。はい、これを打つと膵炎になります。そして、さっきも言ってますが、膵炎になる原因のほとんどというのがアルコールをはじめ抗がん剤とかバルプロ酸とか抗ウイルス薬とか非常に薬物ですね、薬、薬物系が非常に多いということですね。膵炎の一つの原因は薬物ということですね。はい、次行きましょう。膵炎に引き続いて慢性膵炎ですね、慢性の炎症が膵臓に、起こる病気です。慢性の膵炎は膵臓がだんだん萎縮したり硬くなったり小さくなったり、膵石で石が溜まる場合もあります。ではこれの原因ですね、まあ、ずらずらずらとここに並んでますから、まあ、大体こんなものということです。まずアルコールですね、それから喫煙ですね、それから高カルシウム血症ですね、副甲状腺機能亢進症ですね、それから薬剤の類、それから慢性の腎不全なんかもありますね、それから、外傷とか、まあ、怪我ですね、それから腫瘍がんですね、こういうものもあると、さらに遺伝性のもの、遺伝性の膵炎、それから自己免疫性の膵炎、それから急性膵炎から移行して慢性膵炎になるパターンと、こういうのがあるということですね。さらに症状としては腹痛とか下痢とか脂肪便とか食欲不振とか、まあ、こういうような症状が出るということですね。はい、次行きましょう。自己免疫性の膵炎ということで、膵炎の中の一つですが、自分の免疫細胞が自分を攻撃する自己免疫疾患の、まあ、一つということですが、まあ、原因は世の中的には不明となっていますが、まあ後で原因は探っていきますが、症状としてはどういうものかというと、腹痛とか背中の痛み、食欲不振、体重減少、それから全身倦怠感とか発熱とか、症状が全くない場合もあるということですね。はい、次行きましょう。自己免疫性膵炎ですね、世の中的には原因不明となっている、これ全身に炎症が起こる疾患ですね、全身に炎症が起こる、まあ、膠原病のような疾患だと思えばいいということですね。慢性の全身に炎症が起こる疾患ということですね。それでどういうふうにカテゴライズされているかというと、聞き慣れない言葉でしょうが、 IgG4 関連疾患と、こういうふうに呼ばれています。これも何だかよくわからないですよね。IgG4 というものの値が、この自己免疫膵炎の人はこの数値が上がっていると。IgG4 ってこれ何なのかということですね。これ、免疫グロブリン G って、これの4ですね。4が上がっていると。まだわかりませんね。これでもわからないですよね。そうすると、この免疫グロブリン G ってのは何なのかというと、これ、体の中、で、敵が来ますね、ウイルスとか細菌とか真菌とか、それからそうですね、自然毒、蜂の毒とか蛇の毒とかありますね、それとか化学物質とか、そういういろんな外敵が体の中に入ってきた時に毒を中和して体を守ると、そういう役目をしているものということです。毒を中和して守るものですね。としてこの4ですね、 IgG4の数値が上がっているということはどういうことかというと、何か体の中に敵が来てますよということです。
その敵は犯人ですね。じゃあ探してみましょうね。はい、次行ってみましょう。IgG4 関連疾患ですね。自己免疫性膵炎。これを持ったマウス、ラットをどういうふうに作るか。動物疾患モデルですね。この病気を持ったラット、マウスをどういうふうに作っていくかということですが、どういうふうに作るか。ポリ IC っていう物質をマウス、ラットに投与します。そうすると、いとも簡単に自己免疫性膵炎起こります。もちろん全身に他の部分にも炎症が起こります。唾液腺とかそういうところにも炎症が起こって、この病気を持ったマウス、ラットが作れてしまうと。そして自己免疫膵炎とか言ってますが、このポリ IC という物質を体の中に入れると、こういうふうに IgG4 ですね、さっきも言いましたが免疫グロブリン G の値は上がるということです。これはまず覚えなきゃいけない。で、次行ってみましょうね。マウス、ラットにこのポリ IC というやつを投与すると自己免疫性膵炎を持った動物歯科モデルができるということです。で、このポリ IC って何なのかということですね。ここに難しいのが切って載せてますから、興味のある方は読まれるといいと思いますが、難しいこと話は置いといて、簡単に言うとですね、これ免疫不活剤です。上の方に書いてますね。免疫不活剤って何なのか。アジュバントです。このアジュバントというのは何なのかというと、簡単に言うと体の全身に炎症を起こさせたり、抗原の反応を良くしたりとか、そういうような反応を良くするような物質ということですね。で、この免疫不活剤、これをマウスに打てば簡単に全身に炎症が起こって、自己免疫性膵炎、自己免疫性の膵炎が起こるということですね。そしてこれ人間と全く関係ないように思いますね、普通。ところがですね、このアジバンと免疫不活剤、人間が打っているワクチンの中に全て入れられています。はい。で、人間の自己免疫性膵炎の原因はわからないと言ってますが、どうなんでしょうね。免疫グロブリン G、IgG の4の値が上がっているということは、体の中に何かの毒が来ているということです。さあ、何なんでしょうね。これは考えなきゃいけませんね。わかりますよね、考えれば。そして、この免疫不活剤の入ったワクチンですね、の一覧はですね、抗原病の動画のところの何本目かのところに、全部リスト載せてますから、興味のある方はそちらの動画を見られればいいと思います。はい、最後ですが、今日は急性の膵炎、慢性の膵炎、自己免疫性膵炎の原因について考えてみました。この膵炎もかなり遺伝性の部分ですね。アルコールをはじめ薬物の類、この免疫不活剤の類、かなり遺伝性の部分が濃い病気だと思います。はい、今日は膵炎について考えてみました。ありがとうございました。